歯周病の原因となる歯周病菌、実は歯茎細胞の中にも侵入していたんです。新しい歯でガムウェルプラスは菌が侵入する前にブロック、徹底した治療で歯周病を予防、腸内環境をプラスにコントロールするガムウェルプラス新発売です。アルバイト採用担当のあなた様へ、マイベストジョブは採用者が決まった時に初めてお金をいただくシステムです。つまり経済費を前面で強い風のために端の部分の最高速度が40キロに制限されています。注意して走行なさってください。首都高速道路の交通量少なく、各路線とも順調に流れています。ハリー杉山です。アッコゴリラです。音楽の力で外出自粛のリスナーを支えたい。アーティストたちの生きた音楽を、そして思いを届けたい。そこで5月6日朝9時からの15時間は J-Wave Holiday Special 音楽を止めるな Stay Home Festival 開催。 J-Wave 日本物ラウンジからのライブ、アーティストが自宅からのステイホームライブステージ、ここでしか聴けないライブ音源、バーチャルステージ、リスナーからの音楽を応援する音楽を止めるなステージ、さらに国内外の DJ がノンストップミックスを届ける DJ ステージなど、音で感じる15時間のラジオ版音楽フェス。ぜひステージ最前列でお楽しみください。
くのは健栄製薬の酸化マグネシウム E 電皮薬。村くんいちです。 Traveling without moving。 今日は5月3日、とうとう5月になってしまいましたが、まだまだキレの悪い日々が続いていますが、皆さんいかがお過ごしでしょうか。本当に早くどんちゃん騒ぎがしたいんですけども、言うのは罪じゃないですからね。集まったら何をしてやろうかっていう計画がだんだんすごいことになってきてまして、とりあえず24時間パーティーとかをやりたいなっていうのが目標ですけども、本当に夜の10時にかけたら終わるのが次の日の10時ですね。途中で家に帰ってシャワーを水しよう、それからまた夜のパーティーが始まるでしょう。今日の最初にお便りをいただいております。ラジオネームシャー専用チャイさん。日曜日のこの時間、ランニングしながら拝聴しています。私は高校生の就職など、進路のサポートをする専門職として、高校に出張する仕事をしています。昭和世代の自分たちとは違い、世の中の職種が何か多種多様であり、相談に来る生徒たちの体験、生活困難だったり、LGBT だったり、国籍ルーツだったりと、多種多様な生活を抱えております。特に経済的な理由で進学ではなく就職を選ぶ生徒と接する機会があり、社会に出る不安を口にする生徒たちには、教員さんに難しく考える前に旅に出てしまえといったスタンスですら我慢するわけにもいかないのです。まあ一応何がメタがある教師には不評ですが、そこであえて大学進学してモラトリアムを謳歌する選択をせずに社会人デビューを選んで、これから選ぼうとしている高校生にメッセージし、教員さんすべての背中を押すようにお願いします。ありがとうございます。そうですね。まあ社会がこれだけ変わって、価値観も変わって、今回のコロナっていうのでいろんな、職種の方が困っていますが、デジタル化になるっていう話で、こうしなきゃいけない、ああしなきゃいけないけども、なあなあでずるずると引っ張っていたことが、今回を機会に強制的に変化を求められている気もしますし、誰一人正しい答えを持っていたり知ってる人がいないというわけですから、高校生の皆さんみんな同じ立ち位置で、失敗したらまた違うことをやればいいという気持ちで、とにかくですね、捨てるものは何もないという心がけでやってみてください。僕もどうなるか分かんないですし、影響はたくさん出てきているんですけど、とはいえそれを嘆いてもしょうがないですし、何か土地を持ってて家賃収入があるとか資産があるって半端がない人間ですけど、何になるかっていう、そういうとこなんじゃないんでしょうか。というわけで、自分がちょうど20歳ぐらいの時かな、何にも持ってないくせになんとかなるだろうっていう感じで、とても流行った曲のリミックスバージョンをかけたいと思います。シャニースで I Love You Smile。 Rise More